せーの、チャンネル四日市始まるよ。お元気ですか？市民リポーターの市村ひとみです。前回の番組で四日市郊外と環境未来館の1周年をお伝えしましたが、見てもらえましたか？見逃したという人は市のホームページでも見られますので、チェックしてみてくださいね。さて、その四日市郊外と環境未来館のオープンと同時にリニューアルしたのが博物館とプラネタリウムなんですよ。ということで、今回はリニューアルして1周年を迎えた博物館とプラネタリウムをリポートします。それじゃあチャンネル四日市スタート。皆さん、ソランポ四日市って知ってますか？博物館とプラネタリウム、そして四日市郊外と環境未来館の総称として昨年名付けられました。だからソランポ四日市って聞いたら、ああここのことなんやって思ってくださいね。さて、博物館は平成5年に開館、そして昨年3月にリニューアルオープンしました。今日もたくさんの人が来館していますよ。2階に四日市郊外と環境未来館が入りました。そして3階の常設展が大きく変わってるんですよ。早速見に行きましょう。確か時空街道っていうテーマになったんですよね。うわ、リアルな人形がいる。これはあのですね、四日市の2000年前、古代当時の発掘された資料を忠実に再現して、実物大に再現されています。実物大なんですね。四日市の当時2000年前の人の暮らしがこれで再現されています。ワンちゃんおりますので、はい、もうリアルなワンちゃん、これペットですかってよく聞かれますね。はい、実際にはこういう形で一緒に、住んでる感じ、寝起きしてたかって、そう、まあそうではなくて、以前はこれ肉も食用になってましたから、それが番犬になったり猟犬になったりで、ね、こう人間のつながりできて、それで人間と犬との関係がまあできてくるわけですね。あれ、なんか暗くなりましたね。はい、実はですね、はい、この照明が朝昼夜と3回30分で変わります。ですから30分展示場にいると1日おったか、朝昼晩と、とはあ、そういう感じで、今ですから夜ですね。ですから照明暗くなります。なるほど。常設展にはたくさんの仕掛けがあります。例えばここに生えている植物も次に来た時は変わっているかもしれないんですって。何に変わるかは皆さんの目で確かめに来てくださいね。このコーナーはですね、今から500年ほど前、四日の市といいまして、四日市の地名の由来になりました四のつく日市場が開かれました。行商人がここで市場を開いてました。ですから当初は地元の人が開いていたんではなくて、行商の人でまず始まってきたと。ここってハマグリ屋さんなんですよね。はい、ハマグリを焼いて食べさせる、休憩所みたいなやつで、季節で売り物の内容を変える、饅頭屋さんから、このハマグリを焼いて食べさせる、そういう店屋に変えています。へえ、何度来ても飽きない展示になってるんですね。
ところで博物館の学芸員の方ですか？違います、私はあの博物館のボランティアです。博物館ボランティアは博物館活動をサポートするボランティアさん。一定の研修を受けて常設展や特別展、学習展示などの説明をしています。現在博物館ボランティアに登録しているのは54人、午前と午後それぞれ2人から3人で活動しているんです。見える方は小さい子どもから年寄りの方まで、で見てもらってそれぞれの年代の人で四日市の大昔から知ってもらいますし、でそういう方たちに私たちが少しでも博物館に来て展示を見て楽しかったわ、四日市を知ることができたわと、そう言って喜んで見てもらえるように私たちボランティアはあのお手伝い、いわゆるいろんな人に接することができますし、私たちもその人たちからまたいろんなことをお聞きすることもできます。そういうあの人間関係、そういうのも一つのその目標があったりして、あのボランティア活動を始めましたんですね。そういう気持ちで今ずっと続けてますね。はい、あの私も四日市に住んでおりますけど、正直言ってね、四日市の歴史をあまり知らなかったです。また関心もなかったです。博物館のね、あのボランティア研修ですね、いろいろと教えていただいてね、それを皆さんにお伝えすることをやりがいと思っております。最初はボランティアをやった時もね、僕は自分のためにっていうふうに思ってたんですけども、そうでなしにいろいろ教育を受けてるとね、人のためっていうかね、妖怪のためにやることで、まあ自分が、これからも含めてですね、どういうふうに役立って、それに対してね、役割を演じていけられるかということでね、一生懸命まあ勉強しながらね、皆さんのためになりやりたいなと、こういうふうに思ってますけどね。やはり一番のところはですね、まあ案内して、それで、来客来館者の方を満足されれば一番ねやりがいなんですけども、まあ、そこまで今のところ行きませんのでね、まあ、どっちかいうと私が勉強させていただいて、そこの中で、得たものを、伝えることができれば一番いいかなと、まあ、それが一つの、まあ、やりがいというかね、やったっていう感じじゃないかなと思ってるんですけど。ここ時空街道には説明パネルがないんです。それは展示を見てそれぞれの人自身で感じ取ってほしいと思って作られているからなんですって。もっと知りたいと思ったら博物館ボランティアさんに話しかけてみてくださいね。きっといろんな発見がありますよ。四日市の古代から現在までを3階と2階で見ることができるんですね。ここ1階は四日市郊外と環境未来館の図書コーナーなどがあるんですが、ミュージアムショップもあるって知ってましたか？ここには特別展示室で開催されている内容に関連したグッズや博物館のオリジナルグッズ、プラネタリウムに関するグッズも発売しているんですよ。レアな商品があるかもしれませんよ。皆さんも寄ってみてくださいね。さて、今度は5階のプラネタリウムにやってきました。新しくなったプラネタリウムの名前はこれ、銀河ポート401。あ、これこれ、皆さんこれですよ。これがめっちゃたくさんの星を再現できる世界最高峰の投影機なんです。星の色まで表現できるんですって。すごいですよね。テレビカメラを通してだと分かりにくいと思うので写真をお借りしました。実際にプラネタリウムで見ると感動ものですよ。皆さん見に来てくださいね。座席もリニューアルしました。一般席は広くなって肘掛けが座席ごとについてるんですよ。肘掛けを起こすと子どもと一緒に座れる親子席もあるし、車椅子の人にも配慮したリフトや移動座席なども設けられているんです。わあ、めっちゃ見やすいわ。リニューアルしてからの評判もかなりいいんですって。まずはスクリーン、
継ぎ目が分かりにくくて星空を見るときの邪魔をしないんです。映像もいいんですよ。うわー、平和、リラックス。市村さん、はい、実は音響もとっても良くなったんです。へえ。ちょっと床の方見てくれますか。え、あ、スピーカーですか。そうなんです。このプラネタリウムには座席の下に44台のスピーカーが備え付けられているんです。へ、例えば小川のせせらぎが下から聞こえるとか、秋になりますと虫の音が聞こえてくるとか、そんな風に床のスピーカーと天井のスピーカーと使い分けをしています。上の方を見てください。はい、あの上の向こう側にはなんと16台のスピーカーがついてるんです。今までは6台だったんです。でもどこに座ってもとても綺麗な音が聞こえるように16台設置されています。他にもこの肘掛けのところにスイッチがついてるんです。はい、番組の中でクイズをしたりアンケートをしたりするときに番号を選べるようにできているんです。へ、その結果がすべてあそこにあります、私たちがいるコンソールというところで誰がどのボタンを押したかが全部わかるようになっています。へ、またその統計がこの前のところのスクリーンに出るんです。うん、へー、面白そうですね。はい、新しい発見です。そうですね。このプラネタリウムの活動をサポートしているのが天文ボランティアさんです。天文ボランティアは移動天文車キララ号の導入に合わせた平成8年に発足、毎月第4土曜日に行われている星空観望会で星の解説をしたり、安全に星の観察ができるようにサポートしたりしています。そしてリニューアルしてからは毎月第2日曜日に天文ボランティアさんが解説をするガリレオ教室も開いているんですよ。毎月第2日曜日にこちらの、コズミックラウンジを使いまして、これから見られる天文現象あるいは天体についての、説明や、あるいはこのような工作ですね、工作とか、あるいはそうですね、屋上に上がって、昼間の天体観測、そういうようなことをやっております。小さいお子さんなんかもこちらの方に来られますので、分かりやすい言葉であまり専門用語に頼らず短い時間で、いろいろお話をして、でこれからこういろいろ体験してみたいという気持ちになれるような、そのような話ができるように心がけております。土星をこう見ていて小さい子がわ、図鑑と一緒やと言って喜んでくれたこと、それから、月にクレーターが本当にたくさん、大きいのも小さいのも見れるんだなということで、関心を持ってくれたこと、そういうことが大変嬉しかったですね。いかがでしたか。リニューアルして1年が経った博物館とプラネタリウム、何度来ても新しい発見がありそうですね。皆さんもぜひ博物館とプラネタリウムに遊びに来てくださいね。せーの、チャンネル四日市。